前よりもここが好きになったから。私ね、娘をこの町に呼ぼうかなって思ってたんだけど、やっぱり一緒には住めないな。教えてもらったわ。非番でお酒を飲んでる時だって患者さんのことを考えてるんでしょ。そうじゃなきゃここの病院ではやっていけないっていうことよね。だから陽子ちゃん、あなたのこと信じるんだわ。智美先生に治してもらうんだって言ってた。私もあなたくらいやり抜けるかしらね。頑張らなくちゃって思ったわ。